軍はタイガース戦前に90分のミーティングを敢行した。ア・リーグ西地区最下位のエンゼルスが低迷から抜け出せずにいる。27日、日時間28日の敵地でのタイガース戦前にはロン・ワシントン監督が異例の長さともいえる90分に及ぶミーティングを敢行。しかしこの試合にも2-6で逆転負けを喫し、ファンはミーティングをしても効果はない、もう遅いよとサジを投げている。地元紙オレンジカウンティレジスターのエンゼルス版ジェフ・フレッチャー記者は同日に、エンゼルスのロン・ワシントン監督が苦しむチームを励ますために90分ミーティングを実施の見出しで記事を掲載。それによれば、ワシントン監督はシーズン開幕2試合目が終了した時点でミーティングを実施した。5ヶ月が過ぎた今、彼はまた実施したのだ。ワシントン監督はタイガース戦を前にチーム全体を集めて90分以上ミーティングを実施したと書かれていた。タイガース戦前の時点でチームは直近の5連敗を含め、ここ16試合で13敗。直前のトロント遠征でもスイープされていた。ワシントン監督はミーティングを実施した意図について、トロントで起きてしまったことを引きずることはできない、そういう話だった。ミーティングはとてもうまくいった。全員が言いたいことを言った。そのことに満足していると説明した。ローガンをハッピー星も皆がチームの前に立って自分たちの気持ちを共有できたことは良かったよ。私たちはお互いを助け合うことが好きだし、一生懸命頑張っている。こういうミーティングがチームを団結させる。生産的だったよ、とミーティングの効果を語った。しかし、チームは54勝78敗で首位のアストロズには16差となっている。ミーティング後に臨んだタイガース戦は1点を先制したが、あっさりと逆転されて2-6で敗戦。ファンは、このチームを見たらため息しか出ない。神でもこのチームを救えない。2025年のプレーオフも消滅した、効果はなかった。打てないし、守備もできないし、投球もできない、ミーティングをしても効果はない、などと厳しい声を並べていた。フルカウント編集部。